この巣場。メルはまだ目を覚まさないのか。もう3日も経つが。ええ、飛来神でしたか。あの魔道具に吸われて枯渇した魔力がまだ回復していないようです。心配だな。なあ、アクアの魔力を分けて元気になったりしないのか。難しいわね。精霊の魔力って自然由来のエネルギーなの。自然の魔力が集まって生まれた存在が精霊。あまりに魔力が高まると暴走しちゃうのもそういった理由からなのよ。そういえばメルにも何度かそういうことがあったよな。今回も時間が経てば元気になるってことか。そうね。そのうちもう一度魔力が集まるようになるだろうから。でも失った魔力が大きい分、今までより時間がかかるかも。今は待つしかなさそうだな。それより目下考えなくてはならないのはやはりあの連中のことだ。ダニエルとチャーリーか。みんなにも一応教えておいた方が良さそうだな。カクカクシカジカ。厄介だな。あのトロールたちが生きていただけでも驚くが、まさか強力になって戻ってくるとは。いやいや、それよりもメルの力を吸って女の姿になるとかどういうことだ。魔道具を改良した副作用かもしれんな。私の知らぬ間にそんなことになっていたとは。力になれずすまなかった。メルさん、大丈夫かな。まだ眠っている。アクアの話だと魔力が戻れば自然と目を覚ますと言っていたが。メルの心配もいいけど、これからのことも大事よ。うかうかしてたらまた前みたいに町を破壊されかねないもの。あのトロールたちよね。ダニエルにチャーリー。あの人たちが前に大暴れした時、各地の作物にも深刻な被害が出たの。またあんなことになったら。許さないぞ。食い物を粗末にするやつはミーアがお仕置きしてやるんだ。アクセルハーツはしばらく公演中止。あいつらシエロとリアにご就寝だったからな。なるべく他の冒険者と一緒にいるように。あ、思い出しただけでおかんが。トールハンマー以上の力を持ってるとしたら、さらに警戒を強めないと。待って待って、そんなすごい力を持ってる奴らなら警戒って言っても私たちだけじゃ限界があるわよ。もちろんオートにはダスティネスキから報告を送っている。救援も要請しているが、すぐにというわけにはいかないかもしれない。あ、ユンユン、いたんですか。ずっといたわよ。あの、カズマさん、もしよかったらメルちゃんが目を覚ますまで私がそばにいてもいいですか。助かるよ、ユンユン。またあいつらが戻ってこないとも限らないしな。頼んだぞ。任せてください。いいなずま。ああ、ちっしょ、俺の家が。ああ、畑も燃えて。ああ、なんてひどいこと。いかがですか、ダニエル様、私の新しい力。笑いが止まりませんね、チャーリー。トールハンマー以上の力ではありませんか。力よし、忠誠心よし、見た目よし、完璧です。見た目は関係ないと思います。精一杯働きますので、そちらでふんぞり返っていてください。あなたこそ部下の鏡。次回以降の給料を楽しみにしておいてください。いや、あなたに給料を支払う機会もあと何度あるか。二人揃って魔王軍に再雇用される日も遠くはなさそうです。おお、今再び魔王様に未払い金を請求する絶好の機会が訪れたわけですね。さあチャーリー、
破壊の限りを尽くしなさい。そしてもう一度あの町へ、具体的にはリアの元へ。はい、あの町へ、具体的にはシエロの元へ。レッツアクセル。このスバ、このスバ、皆さん行かないでくださいまし。私を一人にしないで。じゃあメルちゃん、誰ですの、あなたは。メルちゃん、ここはメルちゃん、よかった、気がついたのね。大丈夫？なんだかうなされてたみたいだけど。ご心配をおかけしました。どうやら悪い夢を見ていたようで。なんだか苦しそうだったから手を握っちゃって。いえ、ありがとうございます。こうして手を握っていてくれたから目が覚めたのかも。私が悪い夢にうなされたその時は、また手を握ってくださいますか。もちろんよ。そうだ、目を覚ましたことだし、みんなを呼んでくるわね。友達？メル、大丈夫ですか？どこか痛いとか、気分が悪いとかありませんか？ええ、大丈夫です。おかげさまですっかり元気に。フラフラじゃないか。メルちゃん、この椅子に座って。申し訳ございません。まだ魔力が完全に回復してないのね。無理しちゃダメよ。けどダニエルとチャーリーの動きも気になるし、早く元気になってほしいところではあるよな。アクア、いい方法を知らないか。そうね、雷にでも当たれば元気になるんじゃないかしら。あら、領事だな。いえ、案外いい考えかもしれませんよ。メルは雷の精霊ですから、雷から魔力を補給することも可能なはずです。だが今は晴れている。どうしたものか。落雷、雷。待てよ、そういえば昔理科の授業で聞いた気がする。大量の水蒸気と静電気で。なんだ。この音、噂をすれば雷かしら。いや、これはきっと。はぁはぁはぁ、久しぶりに帰ってきましたよ、踊り子の聖地アクセルに。お前たち、メルの力を奪うだけでは飽き足らず、今度はこの町まで襲うつもりか。町の人たちには手を出すな。おお、リア。ああ、まさかこうしてまた生きて会えるとは。この奇跡を魔王様に感謝しましょう。少し前までは本当に死んでましたけどね、ダニエル様。まあ奇跡といえばこの上ない奇跡ですが。死んでもリアちゃんを追い回すなんて、いくらなんでも立ちが悪すぎます。そうよ、しかもよりによってこの私を幼いだなんて、私は世界一可愛いのに。ごめんなさいエリカ、話がややこしくなるから黙っていてもらえる？雷の音がしたと思ったらやっぱりお前らか。カズマくん、よかった、来てくれたのね。こいつらひどいんだぞ。雷でバーンってなって、建物がドーンってなって、ミーアたちの野菜も台無しだ。
皆さん、危ないので下がっていてください。ここはソードマスターであるこの僕が。稲妻！危ない。うわーって、佐藤一馬、人を盾にするな。相変わらず敵ながらあっぱれな非道ぶりですね。ですが、もはや私たちの敵ではありません。魔王軍幹部を倒した冒険者の首を手土産に、魔王軍への復帰の道を開きましょう。そして復帰の前にシエロと結婚式を。怖いで。シエロ、どうしていつものように殴らないんだ。もしかして見た目が男じゃなくなったせいで。さあさあ、結婚です、夫婦のちぎり。いやー、エクスペリオン。この技は、このスバ、このスバ、エクスペリオン。この技は誰です？チャーリーの恋路を邪魔するのは。女性の嫌がることをするのはよくありません。あ、アイリス？アイリス、まさか王女アイリスですか？アイリス様、お下がりください。こいつらは僕が。この状況で下がってはベルゼルグ王国王女の名が廃ります。これ以上の狼藉は私が許しません。威勢がいいですね。邪魔をするなら容赦はしませんよ。待ちなさい、チャーリー。王女だとすればおそらく稲妻！セイクリッドエクスプロード！だから言ったのです、王族は勇者の血を引いていますから、ただの少女と思って油断しましたね。一度引きますよ。皆さん、今日はほんの挨拶です。次こそは本気で倒しに来ますから、待っててくださいね。来い、ワイバーン。逃げたか。助かったよ、アイリス。いいタイミングで来てくれたな。ですが、まさかアイリス様、お一人でいらしたのですか？アイリス様、ご無事ですか？今の爆発は何事ですか？クレア殿。そうか、書状が届きましたか。すみません、勝手な行動をしてしまって。ご無事で何よりです、アイリス様。アイリス様が飛び出していかれた時のクレア様の慌てぶりは、それはもう。あん、レイン、それ以上は。さて、この町の最新の情報が知りたい。話を聞かせてもらえるか。説明してもらおう。というわけで、メルがあいつらに力を奪われちまったんだ。まさかあのトロールたちが生き返って、そんなこと。というか、毎度毎度問題を起こしてくれるな。まさかとは思うが、今回も貴様が裏で手を引いているんじゃ。なわけないだろう。というか今回もってなんだ。俺は一回も裏で手を引いてたことなんてない。それにしても、
この町の冒険者だけで相手をするのはやはり危険ですね。そうなのです。それで王都からの応援を要請させていただいたのです。わかっている。明日には王都の騎士団も到着する予定だ。我々だけ先に来たのは、そのアイリス様たってのご要望でな。感謝するがいい。アイリスの騎士団は大所帯ですから、到着までに時間がかかってしまい、私はお兄様たちが心配で。そっか、ありがとな、アイリス。騎士団が来るなら安心ですね。ええ、王国最強の騎士団と我が爆裂魔法の力が合わさればどんな敵であろうと怖くありません。そうよね、いつでも宴会ができるようにシュワシュワと料理を準備しておかなきゃ。メルはまだ寝てるけど、明日になればきっと起きるわよね。あいつらを倒したらすぐにお祝いよ。おい、そういうフラグになりそうなこと言うなよ。とにかく全ては明日になってからだな。ええ、そうと決まれば今日は早めに休んで。おい、カズマはいるか。何やつ。ああ、大丈夫、こいつは味方だから。そんなに慌ててどうしたんだ。一大事なのだ、メルが。メルが。この芝。この芝。メルのやつ、まだ魔力も回復していないってのに無茶しやがって。すまない、私がついていながら。一体何があったのですか。それが。メル、容体はどうだ。辛いことがあれば我慢をしないで何でも私に言うんだぞ。ありがとうございます。でしたら一つお願いが。ちょっと枕元へ来ていただけませんか。なんだ、飲み物が欲しいのならすぐに用意するが。いえ、むしろ飲み物もない方が。だってこぼれてしまいますものね。メル、それはどういう。こういうことですわ。ああ、虫、いつかだ。無理ですわ、ひっつき虫ですもの。そう簡単には取れません。メルのいたずらでまんまとやり込められたというわけか。無理もない。深く落とった。おもちゃだと気づいた時にはメルはもう。テーブルにこんな書き置きが残されていた。迷惑をかけてごめんなさい。全部私のせいです。だからダニエルたちは私が何とかしますって。まさか一人で奴らの城に向かったというのですか。カズマ、すぐに追いかけましょう。でもでも、私たちだけじゃ危ないって言ってたじゃない。だから王都の救援まで呼んだんでしょ。その通りだ。だがメルに危険が迫っている。今から追いかければまだ間に合うかもしれない。ならば。ああ、行くに決まってるだろう。あのいたずら娘をみんなで連れ戻すぞ。さすがカズマさんです。なんだかんだで仲間を大切にする男だからな。さあ、それでは早速出発しましょう。アイリス？アイリスは？アイリスも行くのか？もちろんです。微力ではありますが、必ずお役に立ってみせます、お兄様。いやいや、そういうことじゃなくて。おやめください、アイリス様。相手は精霊の力まで取り込んでいるのです。危険です。ここは冒険者たちにお任せください。クレア、心配してくれてありがとう。分かっていただけましたか。ならば。ですが、
私は皆さんの助けになるためにここに来たのです。それに私のことはクレアがしっかりと守ってくれるはずですから。ね、お願いです。わかりました。ですが絶対に無茶はなさらないでくださいね。ありがとうクレア。いつも通りの展開ですね。カズマ様、皆様、私たちも協力しますので、どうかアイリス様をお願いします。このスマ、アクセルの冒険者が勢ぞろいって感じだね。ああ、まったく、こんな夜中に呼び出すなんて強引な人たちね。報酬は深夜の割増し込みでお願いね。メルちゃんには前にうちのダストが迷惑かけちゃったし、私たちでよければ力になるよ。チェ、めんどくせえな。しゃーなしだぜ。メルさんも心配だし、町も危険にさらされているからね。僕も協力させてもらおう。私にもお手伝いさせてください。メルさんは私の買い付けた魔道具を高く評価してくださる素晴らしいお客様なので。メルちゃんとはカフェで一緒にお仕事をした仲だもの。放っておけないわ。メルはミーアの友達だ。どんなに腹が減ってたってミーアは友達を助けるぞ。コメッコも助けに行く。友のために戦う、そういう展開嫌いじゃない。いつの間にかメルはこんなにもみんなに慕われていたのだな。最近はいたずらの限度もわきまえてすっかり街に馴染んでたものね。過激ないたずらさえなければとっても可愛い子だしね。ま、私ほどではないけど。そうだね、メルちゃんにはステージの時にもお世話になったし、借りを返さないと。ああ、守られるだけの踊り子なんてごめんだからね。みんなよく集まってくれた。今回の目的は2つだ。まずはメルと合流するんで、ダニエルとチャーリーを討伐だ。敵は強い、みんなで力を合わせよう。はい、ララティーナ頼もしいです。アイリス様、その呼び方は。あれ、そういえばどうした、アメグミン。誰かを忘れているような。メルちゃん、一人で無茶しないで、私が力になるから。このスバ、このスバ、明日が待ち遠しい。チャーリー、急に大声を出さないでください。びっくりしてしまいますよ。もっとすみません、ダニエル様、私あまりに嬉しくてつい。何せ明日のアクセル最終劇でついにシエロが私のものに。おめでとうございます、チャーリー。雷の精霊の力を手に入れた今、我々と連中の力の差は歴然。必ず思惑は実現するでしょう。ですが夜はもうちょっと静かにしていてくださいませんか。申し訳ありません、ダニエル様、何しろ元気が有り余ってまして、今すぐ外に出て走り回りたい気分ですよ。まるで雪が降ってはしゃぐ犬のようですね。落ち着いて、明日までの辛抱ですよ。何でしょう、今誰かの声が聞こえたような。それに腕のあたりが少しチクッとした気がしますが、おや、これはこれは、こんな夜更けにどうされました、小さなお客人。あなた方に預けた
ものを返してもらいに来ましたわ。はて、一体何のことでしょう。見当もつきませんな。ねえ、ダニエル様。ええ、私もさっぱりわかりません。ところで、チャーリーの帯びている雷、なかなかのものですね。そうでしょう、そうでしょう。そこらの精霊風情とは器が違うのですよ、器が。それを返してください。いなず、まあ、なんと哀れな。申し訳ありませんが、あなたにはもう用はありません。大変心苦しいのですが、お帰りいただけないでしょうか。そうは参りません。力を取り戻さなくては、また皆さんに迷惑を。ふん、強情なお客人ですね。困りました。お頼みしてもお帰りいただけないのならば仕方ありません。力ずくで分からせてあげるしかないですね。チャーリー、人思いにとどめを刺してあげなさい。よい、行きますよ。いなず、ライトオブセイバー。なにやつ。メルちゃん、一旦逃げるわよ。さあ、私の肩に捕まって。ユンユン。ひとまず参ったかしら。どうしてユンユンが。メルちゃんのバカ、一人で行くなんて心配したんだから。すみません。でも私のせいで町が危険に。メルちゃんのせいじゃないわ。こんな時くらい頼ってくれればいいのに。どうしてそこまで私のことを。そんなの、そんなの友達だからに決まってるじゃない。ユンユン、そんな風に言っていただけるなんて。どうしましょう。こんな時なのに私涙が。姫っぽくなっているところ失礼しますよ。まったく逃げ足の早い人たちですね。でもむしろ好都合かもしれません。この場所なら思う存分雷の力を解放できますからね。どうしよう、メルちゃんを連れてこれ以上逃げ切れない。さあ、今度こそとどめ。ちょっと待った。ああ、もういいところなのに一度ならず二度までも。今度は誰ですか。カズマ、まったく水臭いじゃないか。力になりたいと思っているのはユンユンだけじゃないぞ。シュワシュワと料理も用意しちゃってるんだから、帰って宴会よ。あなたたちの悪事は見過ごせません。おうおう、みんな勝手に頑張ってくれや。何人事みたいに言ってるの。あんたも頑張るのよ。ダストさん、リーンさん、みんな来てくれたのね。言っておきますけど、メルのためですよ。ユイユンがいなくなって心配したわけではありませんからね。素直になれよ。ユイユンも危ないって心配してたくせに。雑魚がどれだけ集まったところで、トールハンマーを超える雷の精霊の力を手に入れた我々にかかればゴミ同然。
ル様の言う通り、ダニエル様の手を煩わせるまでもない。私が相手です。準備はいいか？アクア、シエロ、エイミー、前衛色にプロテクションをかけてくれ。プロテクション！前衛色はそのままダニエルとチャーリーの足止めを頼む。了解。クリスとメリッサはバインドで動きを妨害してくれ。アイリスはエクステリオンで牽制を頼む。任せてください、お兄様。ウィズ、レイン、頼んだぞ。わかりました。せーの、カーストクリスタルプリズン。この程度の氷なんぞに。今だ、めぐみ、いつものやつを派手にぶちかましてやれ。氷に閉ざされし悪しき者よ。グレンの柱の中で怪人にキスがいい。終焉という名の幕はここで閉じられる。エクスプローゾン。最高に気持ちよかったです。キュッチャーリー、存命ならば返事をしてください。ご安心を。おお、素晴らしい。残念ながら今回は殿下の宝刀も決め手にはならなかったようですね。諦めて降伏されますか？するわけないだろ。ん？これは氷が溶けて大量の蒸気が。リーン、ありったけのやつを頼む。任せて、ウィンドカーテン。蒸気が雲を作り、そこに風で摩擦が。はっ、いけません。何がいけないんですか、ダニエル様。メル、これがいたずらの死の本当のいたずらだ。魔法を組み合わせて雷を発生させるとは思いもよらなかったぞ。まあ理科の授業でちょっと聞いただけなんだけど。それよりもメルは？体の内側から力がみなぎってきますわ。よし、成功だ。カズマ、皆さん本当にご迷惑をおかけしました。ここからは私の全力でお相手します。メルさんに力が戻ったところでまだ五分です。チャーリー、再び力を奪ってやりなさい。うわー、このスバ水晶属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編成してバトルに挑みましょう。覚悟なさい。やっぱり恥ずかしい。でやっないなさい。ちょっとだけ痛くしますよ。大丈夫ですか？いい気になるなよ。ライナサイ、甘く見ないで。お上際が悪いです。次は役に立ってみせるから。ミーヤが行くぞ。とっておきを見せましょう。
発目せよ。これが精霊の力だ。ダブルドレインタッチ。本気を出しますよ。ヒエロとの幸せな未来が。楽しい勝負でしたね。この巣場このまま負けてなるものですか。全力でいきますよ稲妻。いかメル危ない。心配ありがとうございますスカール。ですが私は負けません。稲妻大使。今だみんな一気に攻撃を叩き込め。言われなくともこの魔剣グラムの力受けてみろ。ゴッドレクイエム。セイクリッドエクスプロード。ライトオブセイバー。シエラ、エリカ。アクセルハーツの連携技を見せてやりましょう。チャーリーさん、お覚悟。はぁよっしゃ、チャンス。とどめを刺した男はダスト様だって末代まで語りやがれ。ブレードオブウィンド。調子に乗るな。みんな下がれ。ナクネスさん。なかなかしびれさせてくれるな。だが耐えられないほどではない。これだけダメージを与えたらレベル差があってもクリスも手を貸してくれ。スティール。あれ、魔道具がない。ああ、我が力の源が。飛来神はもらったぜ。そういえばクリスは。私はブロマイドみたい。魔道具がないと私は私は。ああ、チャーリーが元の醜い姿に。醜い。何でもありません。それよりも皆さん、そろそろ疲れたでしょう。ここは穏便に話し合いよう。俺はいいけど、こいつは話し合いよりきつめのいたずらがしたいみたいだ。メル、任せた。ええ、しびれなさい。いいな、ズーマー。ひI'm sorry.
メルの落雷は、ダニエルとチャーリーごと周囲を焦土と化し、奪った飛来神は、スコールが責任を持って封印することになった。そして今度こそ、ダニエルとチャーリーを倒した俺たちは、再び国の危機を救ったとして褒章を、という話もあったんだが、褒章を断る代わりにアイリスにお願いをすることにした。今後もメルをアクセルの町に住まわせてやってほしいと。幸いにも町の住民はメルのことを悪くは思ってないみたいだし、特例として認めてもらえた。一応保護者は俺ということに。今後問題が起きたら俺が怒られそうだが、いたずらも減ってるし大丈夫だろう。多分。ダニエルたちを撃退してからというもの、のんびりしすぎではありませんか？そろそろクエストに行きましょうよ。今回は疲れたし、俺としてはもうしばらく何もしないでゆっくりしていたいんだが。ほんと、今回は疲れたわね。あ、痛い痛い、ちょっと電気強すぎ。もうちょっと優しく揉んでちょうだいな。すみません。こうですか？そうそう。ああ、いい感じだわ。またメルにマッサージをさせたりして。いいえ、気にしないでくださいまし。私だけでは雷の力を取り戻すこともできずに、返り討ちにされていたところでしたもの。この程度、恩返しにもなりませんわ。いたずらではなく恩返しって言葉が聞けるなんて、メルも成長したな。あら、メルちゃん、こんなところで奇遇ね。ユンユン、どうしたんですか？もしかしてメルとクエストに行きたいんですか？そんなわけじゃないわよ。でも、あら、偶然こんなところにすごく割のいいクエストが。ほう、一撃グマの討伐か。いいではないか、攻撃の食らいがいがある。しかも追加報酬で秘蔵のシュワシュワもプレゼントですって。カズマさん、受けるしかないわ。出発よ。おい、俺は受けるってまだ一言も。行きましょう、カズマ。ユンユン、素敵なクエストの紹介をありがとうございました。え、紹介って、私も一緒。こんな風にまた皆さんと仲良くクエストに出かけられるなんて、夢のようです。メルが一緒なら楽勝よね。しっかり働いてもらうわよ。その聞き捨てなりませんね。メルの力など借りずとも、我が爆裂魔法で一瞬で終わらせてみせますよ。私も。面倒だけどしゃあねえな。メルの復帰祝いってことで。待って待ってったら。もうさっきから何をやかましく言っているのですか、ユンユン。聞こえてたんじゃない？ほら、ユンユン、立ち止まっていないで行きますわよ。メルちゃん、私も一緒に行っていいの？もちろんですわ。なんと言ったって、これはお友達の信仰をさらに深めるためのクエストなのですからね。お友達。何してんだよ、ユンユン。早く出発するぞ。みんな待って。こうしてアクセルの町に風変わりな冒険者が加わった。そして俺の目論み通り、いたずらも減ってるし大丈夫だろうなんてこともやっぱりなかった。このスバ